た魂。その日、伊予の勢は鬼の精鋭たちを集め、さらに堅牢な守りを固めた。果たして荷車を見つけたが、双子の姿はない。唯一の手がかりは車輪の跡。それは森の奥へと続いていた。いざクロードは双子を救い出すべく車輪の跡を追う。もうこの荷車は街道を進み、幾人かの番兵をつけて何かを運んでいた。クロードには分かっていた。日の元の神々が敵に捕まり力を盗まれていること。闇ガラス、荷車から身の毛もよだつものを見つけた。いくつもの真の像、双子たちから抜き取られたばかりのようだ。時すでに遅し、だが行き先を調べねば。
クロードは敵の先陣を見つけた。残虐な猛虎兵を許してはおけぬ。火の少量が遠くからクロードのことを見澄ましている。まるで獲物を狙う狩人のごとく。
闇ガラス。これはわしがなくした巻物。クロードにはかなわず、敵は朽ち果てた。対馬の双子が食い物にされることはなくなったが、より大きな災いがまだうごめいている。魂を結び合わせられるのは般若というあやかしだけのはずだが、それは別の機会に語ることとしよう。